西方対馬灘、長崎県諫早市出身境川部屋、東方千代雷山、和歌山県紀の川市出身九重部屋、はい、岩崎です。ついてますか？本当ですか？本当ですか？で、今どこにいるんですか？ああ、了解、じゃあ行きます。一回はできると思うんですよ。そうですね。買い物しますよ、これから。買い物しますよ。いやいや、丸の会長しますよ。じゃあ買い物終わったらまた電話ください。入り口のとこに待ってます。入り口のとこで待ってますから。寄り切って対馬灘の勝ち。了解、わかりました。います。西方琴虎、福岡県恩賀郡恩賀町出身佐渡ヶ嶽部屋、東方聖吾、大阪府東大阪市出身錣山部屋、ですよね。確実ですよ。押し出して聖吾の勝ち。西方大正輝、兵庫県三方郡新温泉町出身追手風部屋、東方春湊、群馬県高崎市出身湊部屋、
押し出して晴海方の勝ち。西方海宝、兵庫県尼崎市出身、友綱部屋。東方松田、長野県飯田市出身、峰崎部屋。ああ。寄り切って松田の勝ち。西方大雷道、福岡県大野城出身、高田川部屋。東方水戸桜、長崎県五島市出身、東関部屋。
寄り切って水戸桜の勝ち。西方庄司、秋田県仙北郡美郷町出身、武蔵川部屋。東方北大地、北海道夕張市出身、立内部屋。押し出して庄司の勝ち。